皆さんこんにちは、皮膚科医の小林智子です。今回は美白成分の一つハイドロ機能についてご説明したいなと思います。ハイドロ機能に関しては以前から多く質問をいただいていて、特にですね、安全性についての質問も多くいただくんですね。具体的には本当にですね、使っても問題はないのか、どれぐらいの期間使ったらいいのかというような質問です。今回はですね、そのあたりの副作用や安全性について正しい知識をですね、一度皆さんには整理していただいて、正しい美白ケアをしていただけたらというふうに思います。早速なんですけれども、ハイドロ機能とはそもそも何ぞやっていうところからなんですが、ハイドロ機能というのはフェノール化合物の一つで、実は非常に歴史のある美白成分の一つなんですね。具体的には欧米で古くから使われているという歴史があるんですが、もう 5,60 年前から美白剤として使われていて、日本においてはですね、2002年に、規制緩和がありまして、化粧品にも配合できるようになりました。だいたい化粧品に配合できる濃度としては 2% までというふうに言われてるんですけれども、これまでの論文でですね、美白効果を認めているハイドロ機能の濃度に関してはだいたい 4% とか 5% であることが多くって、それぐらいの濃度のですね、ハイドロ機能に関しては日本においては基本的には医療機関での処方となります。具体的にどのようにハイドロ機能が美白成分として働きかけるかというのは、詳しい話はですね、以前の動画でご説明しているので、そちらをぜひご覧になっていただきたいんですけれども、メラノサイトというですね、シミの原因であるメラニンを作る細胞に働きかけて、メラニンの生成を抑制するという作用があります。他にもですね、そういった作用のある美白成分というのは、例えば麹酸だったり、ビタミン C やアゼライン酸、アルブチンといった成分があるんですけれども、そういったですね、美白成分の中でも特にその効果が高く、漂白剤としてですね、強い美白効果を発揮するのがハイドロ機能となります。効果が高い分ですね、安全性については以前から、懸念される声もあって、で具体的にはですね、FDA では2006年に注意喚起を行っているんですけれども、その内容としては一つ、発がん性に関しての指摘があります。マウスにおいて、非常に大量のですね、ハイドロ機能を塗布した場合、腎臓がんだったりだとか、あとは白血病といった血液のがんになったという報告があるためです。これに関してはですね、実際人においての発がん性に関する報告はこれまで 5,60 年の歴史の中でありません。問題になることはまずないので、心配される必要はないというのが一般的な見解です。でもう一つはですね、経皮吸収について指摘されることがあります。で経皮吸収とは何かというと、ハイドロ機能を皮膚に塗った場合にですね、皮膚から体の中に吸収されて何か体の中で悪影響を及ぼすんじゃないかというようなことなんですけれども、これに関してもですね、ハイドロ機能を実際に大量塗布した場合において、肝障害だったりだとか全身症状の副作用に関する報告はありません。でそもそもハイドロ機能というのはですね、天然に存在している成分で、コーヒーや紅茶なんかにも含まれる成分なんですね。なので実は私たち日常生活でハイドロ機能って取り入れてるんですよ。なのでハイドロ機能そのものに関しては心配する必要はありません。問題になってくるのは副作用についてです。副作用についてはハイドロ機能についてはいくつかあるんですけれども、最も多い副作用に関してはかぶれです。要は接触性皮膚炎です。でこれに関しては一度ですね、ハイドロ機能を処方してもらって、あるいは化粧品でハイドロ機能が配合しているものを購入した場合はですね、一度手首などの、顔ではないところに塗ってみて、赤くなったりだとか刺激にならないかどうかを確認していただくのがいいかなというふうに思います。もしですね、かぶれてしまった場合に関しては残念ながらハイドロ機能は使えませんので、他の、例えばアゼライン酸だったりだとかビタミン C といったですね、美白成分を使っていただくことをお勧めします。あとはですね、
刺激が問題になることがあります。これは使う人のですね、肌のバリア機能も関係してくるんですけれども、人によってはですね、ハイドロ機能を塗ったら赤みが出たりだとか刺激を感じるっていうようなこともありますので、その際もですね、一度皮膚科で相談されるといいかなというふうに思います。 FDA がですね、注意喚起を行ったもう一つの理由としては、眼因性組織合変症といって、ハイドロ機能を塗ることで皮膚がですね、逆に黒くなってくるような副作用というのが報告されているからなんですね。これは何かっていうと、実際の頻度はめちゃくちゃ低くって、よっぽど起こることはないというふうに言われます。起こりやすいのはアフリカの方のような、まあ、黒色人種の方の報告がこれまで多かったんですけれども、最近ではアジア人における報告もあって、日本人もですね、注意が必要かなと思うんですけれども、これまで報告のある、まあ、組織合併症の報告ではですね、濃度というよりもそれを塗っている期間ですね、もう年単位、例えば5年以上だったりだとか、もう10年以上だったりだとか、そういった年単位で塗った場合での報告が多いため、ハイドロ機能に関してはですね、その塗る期間について守っていただく必要があります。ハイドロ機能どれぐらい塗っていいのっていうような質問を多く受けるんですけれども、一般的に言われるのは半年ですね。ある報告ではハイドロ機能を塗って、まあ、大体早ければ2、3ヶ月でその美白効果を感じる場合が多いと言われてるんですけれども、4ヶ月以上経つとですね、もうその効果がプラトーといって平行線に達してしまって、それから先塗り続けても効果がないというふうに言われるからです。ずっと使い続けることによって、先ほど申し上げたような、まあ、皮膚が黒くなるような可能性といったものもあるので、基本的には半年をめどに効果判定を行う場合が多いです。でもう一つ副作用としては、白斑といって塗ったところがですね、色が抜けてしまうというような報告もあります。これはですね、ハイドロキノンが、まあ、メラノサイトっていう細胞そのものにですね、細胞毒性といってメラノサイトにダメージを与えてしまうからというふうに考えられています。ただですね、これまでの報告で、まあ、医療機関で処方されるぐらいの 4% だとか 5% のハイドロキノンにおいてはですね、そういった細胞毒性はほぼ考えなくてもいいレベルで、白斑はまず起こらないというふうに言われているので、あまり心配される必要はないかなというふうに思います。ただですね、人によっては例えばより浸透させようとしてですね、何度も塗ったりだとか、あとはラップみたいなもので密閉したりとか、まあ、そういった誤った使い方をする方が稀にいらっしゃるんですね。でそういった場合ですと、浸透するハイドロ機能の濃度が高まって白斑の恐れっていうものもなくはないかなと思いますので、なので基本的にはきちんと主治医の先生の指示に従ってハイドロ機能を塗るようにしてください。続いてですね、ハイドロ機能の具体的な使い方についてご紹介したいなと思います。まずそもそも何にハイドロ機能は効果があるかっていうところなんですけれども、一番はですね、まずは肝斑です。肝斑の方はトラネキサム酸の内服っていうのが有効ではあるんですけれども、海外なんかではハイドロ機能の概要というのが第一選択として行われることが多いです。あとはですね、炎症後色素沈着ですね、これはニキビ跡だったりだとか、あとはレーザーをやった後に炎症後色素沈着になってしまう方が比較的、まあ、アジア人の場合は多いんですけれども、そういった場合にハイドロ機能が処方されることが多いです。炎症後色素沈着についてはどういった、まあ、レーザーを受けたかっていうことでもまた経過は変わってくるんですけれども、一般的にはですね、打ってから1週間ぐらいから認められることが多くって、1ヶ月ぐらいめどにピークを迎えることが多いです。なので施術後ですね、1週間ぐらいからハイドロ機能を炎症後色素沈着がある場合塗ってくださいっていうようなクリニックが多いんですけれども、中には、まあ、1週間後ですね塗り忘れるようなケースもありますので、施術後すぐに塗ってくださいっていう風に指示する場合もあります。そのあたりはですね、実際にレーザーを打つクリニックで確認してみてください。ハイドロ機能は最初に申し上げた通り、化粧品で配合されるタイプのものと医療機関で処方されるタイプのものがあるんですけれども、やはりおすすめは医療機関で
処方されるハイドロキノンになります。なぜならほとんどのものがですね、だいたい 4% か 5% ぐらいっていう風にある程度濃度が決まっているからなんです。一方ですね、化粧品に配合されるハイドロキノンに関してはかなり幅があって、ごくごく低濃度のものもありますし、最近ではですね逆に 10%というような高濃度を謳っている化粧品も見かけることがあります。 10% だからその分効果が高いかというと、実はそういうわけではなくてですね、逆に刺激を起こりやすくなりますし、白斑のような副作用のですね懸念も出てきますので、論文ベースでもやはりおすすめは 4%、5% このあたりかなというふうに思います。個人的にはですね、シミ治療でハイドロキノンを使いたいという場合は医療機関でまず相談されるといいかなというふうに思います。基本的にはクリニックで配合されるハイドロキノンについても大きく2種類ありまして、クリニックで調合しているタイプのものと、クリニックがメーカーから取り寄せている場合というのがあります。クリニックで調合されているものはだいたいこういったですねオリジナルのケースに入っていることが多いんですけれども、基本的には冷蔵庫保存が必要になります。冷蔵庫で保存していてもですね、基本的にはこういったものは防腐剤などが含まれておりませんので、劣化は早いです。だいたい 2,3 ヶ月ぐらいで消費してくださいというふうに言われることが多いです。メーカーから取り寄せているもの、具体的には JMEC のものだったりだとか DRX、あとセルニュープラスっていうところからハイドロキノンあるんですけれども、そういったものもですね、メーカーによって多少保存方法も異なりますし、保存期間も異なりますので、使う際は事前にですね確認しておくといいかなというふうに思います。実際の使い方なんですけれども、ハイドロキノンに関しては1日2回まで使用することができます。1日2回っていうことは朝と夜両方使えるっていうことにはなるんですけれども、朝使う場合はですね注意が必要で、ハイドロキノンというのはかなりですね安定性が悪く、紫外線を浴びることで、劣化ももちろん進みますし、刺激も感じやすくなります。なのでハイドロキノンを朝使う場合は徹底した遮光が必要になるんですね。 UV ケアに自信がないという方は朝の使用は控えた方が無難です。夜だけ塗るようにしてください。朝、使用する際はですね、紫外線ダメージを少しでも軽減するために抗酸化成分を一緒に取り入れることをお勧めします。具体的にはビタミン C だとか E だとか、あとはフラーレンといったようなものですね。先ほど言ったメーカーが作っている 4% 程度のハイドロキノンというのは、事前にですねそういった抗酸化成分が含まれている場合が多いです。で、具体的には DRX のものですとアスコルビン酸、いわゆるビタミン C が含まれていますし、 JMEC のものはアスコルビン酸だけでなくフラーレンといった抗酸化成分が含まれているのが特徴です。あとはセルニュープラスに関しましてもビタミン E、 トコフェノールが含まれています。そういったものですとね、朝も比較的使いやすいかなというふうには思うんですけれども、それでもやはり徹底した遮光は必要ですので、そのあたりは十分気をつけるようにしてください。こちらなんですけれども、基本的にはですねシミのところだけに塗るっていうことがポイントとなってきます。なので指で取ってですねシミのところだけにちょんちょんって塗るんですけれども、本当にですね細かいシミに塗る場合は綿棒を使ってピンポイントで塗るようにしてください。なぜならですね、広く塗ってしまうとメラニンの量っていうのが多いところがシミなんですけれども、メラニンの量が通常の量であるところもハイドロキノンが効いてしまって、結果的に色ムラを起こす可能性があるからです。なので注意してですね、ハイドロキノンを使う際はポイントで塗るようにしてみてください。塗る前はですね、夜使う場合なんですけれども、メイクを落として洗顔をして、でそれから化粧水などで肌を整えた上で使います。この時ですね、濡れたままの状態でハイドロキノンを塗ってしまうと刺激を感じるケースというのがありますので、できれば化粧水や美容液を使って肌を整える際はですね、そういった化粧品が乾いてからハイドロキノンを塗ることをお勧めします。その後にですね、必要であればさらに保湿をですね、ハイドロキノン塗っていないところに重ねるというのが一般的な使い方となります。あとはですね、併用がおすすめされる成分とおすすめできない成分というのがあります。まず併用がおすすめの成分なんですけれども、一つはレチノイドが挙げられます。レチノイドというのはですね、以前動画でも
ご紹介した通り、肌のターンオーバーを促す作用があるので、ハイドロキノンでメラニンの生成を抑制するだけではなくって、メラニンの排泄を促すことによって美白効果はより高まることが期待されます。あとですね、アルファヒドロキシ酸といって、乳酸やグリコール酸といったいわゆるピーリング成分といったものも一緒に組み合わせることによって、よりですねブライトニング効果は高まりますので、こういったものをうまく取り入れることをおすすめします。一方ですね、併用がダメな成分というのがあって、それは過酸化ベンゾイルです。で、過酸化ベンゾイルというのはベピオに代表されるような、ニキビの治療薬で使われる成分なんですけれども、一緒に使うことでむしろ、シミがですね濃くなってしまうというような報告があります。ニキビ跡の炎症後色素沈着でベピオを使いつつ美白したいという方いらっしゃるかと思うんですけれども、主治医の先生と相談してハイドロキノンの処方については慎重に行う必要がありますので注意してください。あとですね、ハイドロキノンを使ってはいけないと言われているのが妊娠中の方です。で、妊娠中でハイドロキノンを使った場合にですね、何か重篤な副作用があったかというと、実はそういった報告はないんですけれども、ただ冒頭で申し上げた通り、ハイドロキノンは経皮吸収が確認されている成分なので、胎児への影響のことを考えると使用は控えた方がいいかなと思います。じゃあですね、妊娠中の方やあとは過酸化ベンゾイルを使っている方はどういった美白成分がハイドロキノンに代わっておすすめですかっていうような質問もよくいただくんですけれども、まずですね、一つ挙げられるのがアゼライン酸です。アゼライン酸に関しては以前動画でもまとめていますので、そちらぜひご覧になっていただきたいんですけれども、こちらですね、アゼライン酸は美白効果だけではなくって、ニキビの改善効果だったりだとか、皮脂の分泌を抑制したりだとか、いろいろなですね効果があって、で、一番いいのはやはり妊娠中の方でも使えるというところかなというふうに思います。妊娠中の方でハイドロキノンを使えないといったようなケースや、あとは過酸化ベンゾイルを使っているというようなケースの場合はですね、アゼライン酸の使用をおすすめします。具体的にはですね、こちらの DRX のアゼライン酸に関しては 20% のアゼライン酸が配合されているんですけれども、 20% のアゼライン酸は 4% のハイドロキノンと肝斑の改善効果は同等だというような報告もありますので、妊娠中の方なんかでハイドロキノンを使えないといったような方はアゼライン酸が一つおすすめです。ということで、今回はハイドロキノンの副作用や安全性、あとは具体的な使い方についてご説明させていただきました。ハイドロキノンはやはりですね、その強い美白効果からシミでお悩みの方には味方になるとね、かなり強い成分かなというふうに思います。正しい知識を持ってハイドロキノンを使うことによって、かなり美白ケアはですね高まっていくかなというふうに思いますので、ぜひ参考にしてみてください。ということで、今回の動画は以上です。それでは